本体の購入と工事のセットで依頼した方が安くなりますか？よく聞かれるんですけども、1台とかだと正直そんなに安くはならないです。5台を超えてくるぐらいでちょっとお安く、端数がお安くできるかなぐらいですかね。で10台超えてくるとちょっと頑張れるかなということで、今年最大で20台かなご注文いただいて取り付けたんですけど、20台つけた時はさすがに結構ね安くさせていただいて、後で自分で計算してちょっとびっくりしたかなっていうぐらいでしたね。はい、なのでちょっと1台2台とかだと本体と工事セットで依頼いただいてもそこまでお安くはできないです。はい。